アロハー、セレーヌです。私たちは2人で小さい頃から踊っています。2人で今日踊ることができてとてもハッピーです。じゃあよザセイです。アロハ。私が今日踊らせていただいた曲はナオコが初めてクリスチャンのグループで出た時の曲ですごい懐かしくてすごい楽しかったです。ありがとうございました。アロハー、キャンディスです。私はハワイ島に4年間住んで現地でメリモナークにも出させていただきました。今は帰国して桜の先生のことで楽しくフラをやっています。今日は住んでいたヒロの街を思いながら踊りました。楽しかったです。マハロー。アロハー、ダナです。今日はドレスを着て久々に踊りました。ありがとうございます。すごく楽しかったです。早くみんなに会いたいな。ダナでした。いいです。ミラノです。私はお母さんのお腹の中にいる頃からハワイアンを聴いていて3歳からフラを習っています。今日こんな素敵なチャンスをいただけてとっても嬉しかったです。私は今日たくさんの楽器を使った曲を踊れてとっても嬉しかったです。ありがとうございました。マハロー。です。風を感じてもらいたくて心を込めて踊りました。一人でも多くの人がフラが好きになってフラを踊りたいという気持ちになってくれたら嬉しいです。ありがとうございました。アロハニコルです。今日はこのような機会をいただきありがとうございました。久しぶりに衣装を着て踊ることができてとても楽しかったです。ありがとうございました。アロハー、クリスティンです。学校で初めてフィジーダンスを踊りました。今回も踊れて嬉しかったです。ありがとうございました。フラー。アロハー、ケイヨンです。久しぶりに仲間とたくさんの時間を共有して、先生や先輩方にたくさんご指導いただいて、充実した日々が過ごせました。また、弟のみんなと一緒に舞台に流れる日を残していくことを楽しみにしています。ありがとうございました。マルドバー。みんなとても楽しんでいました。見てくれる皆様もハワイとタヒティを感じていただけたら嬉しいです。ありがとうございます。しげむねさん、大変お世話になりました。So stay by my side. Come on close.